What say you? この動画はさまざまな分野で活躍の場を広げている声優の仕事観や人生観を深掘りしちゃう番組です。どうも、声優の島崎信長です。はい、やりたいことやらせていただけるということで、ちょっとね、ネットフリックスさんでもお世話になっているバキだったりレビウスだったりしかり、やっぱ格闘ものが増えておりまして、でちょっとね、格闘技を、芝居のためにもちょっと体験できたらななんて思っております。うわー、頑張るぞ、よろしくお願いします。さあ、格闘技体験、ムエタイジムお邪魔したいと思います。行ってみよう。よろしくお願いします。よろしくお願いします。そして格闘技に非常に不慣れなんですが、まずは何をしたらいいんですかね。そうですね、いきなり動くと危ないんで、まずはストレッチで体ほぐしてからですよねやっていきましょう。よろしくお願いします。ももを蹴り上げていくんですよ。体格の手と足でこう触るような。はい。グッ。うわー、なんかもうこれだけでもすごい今運動してる感が普段やってないとやっぱりこう。はい、OK です。はい。で、次シャドーボクシングに移っていきます。いきなりやれるかな。ちょっと一緒にやってみましょうか。はい。じゃあ構えてもらって、はい、一歩前に出てジャック。そうです。せーの、ワン、ツー、フック。OK です。すごいやってました。何をすごい。いや、めちゃくちゃうまい。動きます。よかった。いや、多分ずっとバキをやってきた効果ですからね。知らず知らずにイメージが僕の体に。オーディションがあって呼んでいただいて、でバキのマッシブなところとかやっぱ強いっていうところに注目しがちだけど、一人の人間としての、人間味のあるバキっていうところを目指してそこで勝負しようと思ってオーディションを受けたので、なんか受かった時はやっぱ嬉しかったですね。オーディションって手応えがあったり、自分でなんかうまくいったとかやれたって思っても受かるとは限らないんですよ。ただバキに関してはなんかやりたいと思ったことは表現できたなっていうなんか手応えはあったんで、手応えがあるままオーディションも受かったので、あんまりそういうのって少なくて、だからなんか一個今まで経験したこととか積み重ねてきたことで思ったことで、それをトライして表現した、でそれがそのまま受け入れられていいなってなってオーディションに受かったっていうのは、なんかとても良い成功体験というか、積み重ねが実ったなって思って達成感がありましたね。せーの、ワン、ツー、フックを打って口を作って入れてる。そうです。ありがとうございます。次ちょっと実際にミットを使ってちょっとやっていきましょうか。パンチとキックを。よろしくお願いします。はい、いきます。よーい、スタート。で、ジャック。はい。そうぞ。ワン、ツー、フック。もう一度いきましょう。OK です。お疲れ様です。ありがとうございます。いやー、すごい。こんな30分ですごい上手くなる。ちょっと動いたけどね、息切れがすごい。はい。いや、まだね、体の芯からのね、息切れが抜けてないんですけどね。でも楽しかったです。夢中になってやっちゃいました。いや、もう本当に上達も早くてびっくりしました。やったらすぐに上手くなると思います。本当に。グラップラーバキなんでね。山さんもね、グラップラーバキといえば。いや、本当今日はどうもありがとうございました。ありがとうございます。いや、楽しかったいやね、もうね、体力がない。全部を忘れて多分集中しきってやってたんですよね。終わった後やばかったです。あれは息切れがでも楽しかった。なんか過去の作品振り返りで見ることがなんか多くて、なんかね、めちゃくちゃ勉強になるんですよね。例えばランマ2分の1とか、あれ子供の頃から見てたんですけど、子供の頃も好きで原作も全部読んでるんですけど、
今改めて見たりするとめちゃくちゃ勉強になるんですよ。で、しかもこの時カッペイさんがまだ若くて新人でみたいなのとかで、実際にお会いした時にその話もちょっとお伺いできたりもしますし、そうでカッペイさんもやっぱランマ大変だったみたいな話を聞くと、うわーすげーってなったりとか、なんでしょうね、なんか昔のものを無条件でいいっていうわけじゃないんですけど、でもやっぱすごいことなんだなって、今にこうつなげてって今ほど発展させていった作品たち、役者たち、スタッフの皆さんはすげえんだなって改めて思って見てますね。はい、今回お世話になってます鶴岡洋太音響監督に来ていただいているのですが、なぜ鶴岡さんかと言いますと、僕のこう節目節目とかこう成長とか、なんかある意味一番こう見てくださってるというか、なんか鶴岡さんとこのタイミングでお話しすると、なんかまたいろんなことが話せるんじゃないかな、いろんなものが得られるんじゃないかなと思って今回お願いいたしました。信長とはフリーぐらいしか仕事してないんで、やっぱりどうしてもそのねフリーの現場でのことになるけど、フリーもねやっぱり最初のねやっぱ岩飛びの街とかが、はい、結構こだわったもんね。いや大事じゃないですか。こうだって世界だもん。その今の特にはるかたちの僕がここに生きてる、俺たちはこの世界に生きてますっていう、その世界を構築するっていうのがね我々の仕事であって、でやっぱり役としてそこに身を置いてもらう、役者としてブースに身を置くっていう、やっぱりそれが重要かなですね。だから本当に印象的だったのは、例えばエターナルサマーが始まって、で、僕もその間でいろいろ成長とか変化もあって、なんかちょっとこう変な小手先の技術みたいなものとかが乗っちゃってた時に、鶴岡さんが「なあ」って「はるかってそんなんだったか?」みたいなことで、なんか細かくどう違うとかじゃなくて、全身がもうなんか違うどうだあだだっつって、なんかで思い当たったりするんですけど、ここかなみたいに。鶴岡さんってこう伝えすぎないじゃないですか、ディレクションとかいろんなこと。なんかやってほしい思っても見ないような素晴らしいものをやってほしいんですよ。海辺のシーンでさ、達とさ、守とさ、3人でさ、中身にさみんながしっくりこなくて信長が口下手ながらさ言ったじゃん。お話しさせました。お膳立てを非常にしていただいて。そうやっぱあそこで3人でさ、じゃあちょっと3人で話し合おうかっつって3人でちょっと話してみって話し合ってさ、いやこれやったんだって、宮野君なんかもさ普段はさ、本当にあんまりさそういうところにさ介入してこないけど、信長がさ、苦しんだ胸の内をささらけたらものすごくさいろいろ言ってくれてさ、でさ最後にさなんか達がさ、じゃあそういうことでこうしましょうかみたいなまとめたんだよね。チームワークいいですよね。普段の多分イメージだと達さんって切り込み隊長とか、こうわってあれなんですけど、フリーの現場だと僕が切り込み隊長になって、あの時はそれで宮野さんがそこに対していろいろアドバイスしてくれたり補足してくれたり、宮野さんの気持ちも話してくださって、でそうなるとやっぱりこう思ったことをこう対話ってぶつけ合いでもあるから、少しだけこう荒れた場みたいなのを普段はこうむしろどうなってんだってまず荒らしてことを起こす達さんが最後まとめにフリーだとねってことでね、もう今やもう常にとにかく達がまとめてくれるっていうありがとう。なんかあれ多分達さんがもっと荒々しい役だったらああじゃないと思うんですよ。誠役として現場にいるから余計にきっと最後にね、じゃあこうするのが落としどころじゃないってやってくださる。いいコンビネーションというか、できてきたものですよね。やっぱりその時にすごい信長の成長を感じたよね。その時は必要な成長、いらん成長じゃなくてそうですね。フリーの現場は本当に鶴岡さんはじめスタッフの皆さん、そして同じブースの横にいるキャストの皆さんも分かってらっしゃる方ばっかりだったので、いろんな部分でフリーに関わりながらめちゃくちゃ教えてもらえたなって、それがすごく生きてて、なんかだんだん先輩にも自分の思いとかを伝えられるようになって、コミュニケーション取れるようになったのもフリーのおかげだなって。そうだよね。先輩に食いついていけるようになったなりましたね、おかげさまで。それは本当に
プラスアルファを生むためにはさ、はい、やっぱりなければいけないことだから、で今やね一番失われそうになっている。そうなんですよ。なんか現場って演技をしている瞬間だけじゃない全てがなんか作品に実は生きてて、フリーなんかもう 200% そうなんですよ。実際の関係性とかが非常に生きてて、関係性があるからこそ言えることとかやれたこととかもいっぱいあって、なんかその文化は大事にしたいというか、そうだね、やっぱりさ、で横で谷中さんがまあニコニコ見てたりすることがねないと、また現場で台本とかを谷中さんの台本をちらっと見たときに、こんなに書き込ん新人よりも書き込んでらっしゃる、すげえみたいなものとかも一緒に撮んないと出ないじゃないですか。だから大事なんですよ。もう現場は実は1から100まで全部大事なんです。なんとか今でもその演技をしてるっていう部分のここを大事にってやってもらってるんですけど、本当は全部大事なんで、なんとか状況が良くなったら従来通りにやっぱり撮った方がきっと皆さんにもより良いものがお届けできると思ってます。そうね、だからその時に現場が復活した時に現場で信長今度はさ、それを伝えていかないといけないんですね。もう伝えていきたいと思います。もうバンバン伝えていきたい。やっぱり我々が受け継いでいくべきこの世界のありさまじゃない、だからそれをやっぱりちゃんとつないでいきたいなというのもあるし、よろしくお願いします。はい。208からですね。227までください。はい。親父は俺を喧嘩相手と認めた。恐竜級のアフリカゾウと戦ったらしい。ならば俺は誰と戦えばいい？ルミナ、ゾウより強え相手。なんか声優ってやっぱ不思議な仕事で、特にやっぱアニメって正直出る人が結構限られてるというか、よく出る人は本当によく出てまして、やっぱこう客観的に見て何かいいところとか光るものとかいいなって思うものがないと起用されてないはずなんですよ。だって席は狭いんで、しかもそれこそアニメのメインキャラの席なんてとても席数が限られてていっぱい人がいるのに、でもその中でその関取ゲームに勝ったんでっていう人はやっぱり何か絶対光るとこいいところがある。若い時はきっと勢いとかなんか今旬だからとかがあるけど、そこに長くこう売れ続けるというか、こう求められ続けるっていうのはやっぱ何か光るもの、いいもの、素敵なものがあるからだなって思ってるんですけど、ずっと僕が子どもの頃からずっと最前線で活躍されてる先輩方にはもう本当にリスペクトしかないですし、でも同輩にもでどんどん世の中に出てきているというか、どんどん現場に出てきている後輩にも本当にリスペクトばっかですね。結構鶴岡さんとね話し込んだ中でもいっぱい話し込んだんで、その中でも結構そういう話もしたんですけど、昨今だと例えばコロナとかでね一緒に撮れない状況とかもそうだし、でそこが始まりのね、今が始まりの人ももっと若い役者さんもいらっしゃるし、なんかやっぱ失われていくもの、時代とともにねいろんな、今回コロナって分かりやすいものがありますけど、そうじゃなくてもきっと失われていったものも逆に新しく芽生えたものもいっぱいこのね声優の歴史の中であると思うんですけど、先輩も大事に思ってたり尊いなって思ってることで、僕自身もそれが大事だなとか尊いなとか好きだなって必要だなって思ったことを、やっぱ自分自身もそれを現場でも体現して、自分の背中でも行動でもそれをみんなに伝えつつ、まだまだ全部を僕は全く受け継いだわけじゃなくて、僕がもうたくさんある中の少しでも受け取ったものをまた少しでも伝えていけたらとは思ってますね。では本番です。はい、お願いします。はい、9出し相手が誰であれ
人であれ獣であれ虫であれ、やることは同じ。急所も弱点もクソもねえ。やれることをやる。俺はい、OK です。ありがとうございます。ありがとうございました。はい、ここまで見ていただき本当にありがとうございます。今日はねちょっと僕のとある一日ということで皆さんにずっと見ていただきましたが、どうでしたか？楽しんでいただけましたでしょうか？僕もですね、まさかムエタイを体験できるとは、そしてまさか鶴岡さんと対談をさせていただけるとは、そしてまさかちょっとバキのね現場の雰囲気を皆さんにお伝えできるとは思ってなかったんで、とっても嬉しく幸せな一日でした。皆さんにもね楽しんでいただけてたら本当にもっともっと幸いです。本当に今日はどうもありがとうございました。今後ともどうぞよろしくお願いします。またね。